生活していく上では英語を使うことはほとんどないです。このトナーを3プッシュぐらいして最近の流行りってなんだろうねみたいな会話になることがないかな。はい、じゃあ次。フランス語の勉強について、日本にいる間の勉強、パリでの生活は英語かフランス語か、どちらを使うことが多いか、といった質問に対してどうでしょうか。はい、フランス語の勉強については2回前の動画で話してるのがあるので、ぜひそれも見てほしいんだけど、私は日本にいた時正直フランス語の勉強はしたことなくて、大学のプログラムでフランス語の授業を取ってたっていうのはあるんだけど、真剣に勉強した経験は本当になくて、なので私の経験からその日本での勉強法を語ることはできないんだけど、とにかく言語って、アウトプットとインプットの機会を常に持ち続けることが大事だと思うから、今だったらどうするかなって考えた時に、私だったら日本にあるフランス人コミュニティを見つけて、そこに飛び込んで行って、そこで会話をしながら、分かんなくてもいいんだけど、私英語を使いながらとかでもいいんだけど、で帰ってインプットして、次にまたそこの機会があったらそこに行ってアウトプットするっていうのを繰り返す、っていうのと、あとは私今ね英語をもうちょっと上達させたいなと思って、英語のオンラインレッスンっていうのをここ1年間ぐらい週に3回受けてるんですけど、それが結構良くて、だいぶ自分の中でも喋るは上達すごいしたなって感じはまだもうちょっと時間がかかりそうなんだけど、リスニングに関してはもう言ってることはほとんど分かるぐらい成長したから、1年で週3回やるのって結構大きい力になるんだなって、継続することが力になるんだなっていうのを身をもって実感してて、だから週2でも週3でもその回数は何回でもいいんだけど、フランス語のオンラインレッスンっていうのもあるので、そういうのを利用して勉強するのはありだと思う。でもとにかく耳とその口を同時に使わないと言語は絶対覚えられないから、机に向かって勉強しててもねやっぱり無理だから、最初耳を鳴らしてから勉強に入る方が言語習得は早いんじゃないかなって思う。でもこの質問をもらって私もいろいろ YouTube とかね調べて、みんなどういうふうに勉強方法を語るのかなって思って調べたんだけど、やっぱりちゃんと文法を勉強してからその会話をしろっていう人もめちゃくちゃいるし、私みたいにインプットしながらアウトプットするっていう方法の人もいて、本当に人それぞれだから、多分ね正解っていうのはないんだよね、だから向き不向きはあると思うんだけど、あと一つ思うのは、その会話で覚えた人ってとか耳で覚えた人って話し方が現地の人に近くなるんだけど、やっぱり机に向かって勉強してる人の言語ってその硬かったりとか、普段使われてないような単語が出てきたりとか、そういうことはよく目にするよね。だからそれがそれがどっちが正しいかっていうのもないし、なんだろうね、その塩梅は難しいよね。本当に人それぞれやな。そうだね。俺みたいに喋ることが仕事やったらさ、机の勉強全くしてなくてもそうだね、それで仕事になるし、そうだね。でも逆にそういう機関とか、ちゃんとした企業で働いてた時にやっぱり読み書きとかね、しっかりした言語がないとできない仕事もあるし、そうだね。良し悪しはつけがたいけど、でも俺もユリと賛成派で、やっぱり口から言葉を出さないと、どっちにしろ残んないから。そうだよね。だからやっぱり口から言葉を発す機会を日本でもやっぱ作るのは大事かなと俺も思うな。あとフランス人ってその日本人が思ってるよりも日本のこと好きだよね。めっちゃ好き。びっくりするぐらい日本のこと好き。その理由はいろいろあるけど、大半が漫画とアニメのおかげだとは思うんだけど、でも普通にそれをきっかけにカルチャーとか食とか、いろんなことに興味を持ってる人はすごく想像以上に多いし、多分日本人がフランスに対して抱いてるイメージとか知ってる内容よりも、フランス人が日本人とか日本に対して持ってるイメージとか内容の方が全然濃いから、その日本人であることで損をすることっていうのがないので、私特に多分日本に住んでるフランス人の人とかって
日本のことすごい好きで来てる、大好きで来てる人とかもめちゃくちゃ多いだろうから、そういうフランス人コミュニティに行けばすごい歓迎されるんじゃないかな、わかんないけど。で特に私は漫画とかアニメとか一切詳しくないからあれだけど、そういうのが好きな人であればそういう共通の話もできるし、なんかね、そんなにフランス人とこう絡むっていうのは難しいことではない気がする。だからそうだね、日本にいてもそういう、日本にいてもフランス人と話すっていう機会を見つけて、アウトプットインプットの繰り返しが大事かなって思います。はいはい。勉強方法はそうやな。あ、そうだ、もう一個ね。英語を実際にパリで使うかっていう質問かな、も含まれてる。そうだよね。生活していく上では英語を使うことはほとんどないです。ただ私がその大学生の時に住んでた 7,8 年前に比べたらみんな英語できるよね、なんでなんだろうね。だからその時はフランス人って英語喋らないよねとか、あんまり英語喋る人好きじゃないよねみたいなのがあったと思うんだけど、今はそういうのを感じるのあんまないよね。だって英語だけで働けるカフェとかも増えてきたりとか、働く人も英語で行けるような場所も俺はちょこちょこ最近見るけん、英語のレベルはパリ自体上がってるとは俺は思う。そうだよね、だから英語を使う機会は正直ないんだけど、フランス語しかできないからって言って生活できないわけではないよね。意外とこっちに住んでる外人の人とかでもさ、何年も何十年も住んでてもフランス語を一言もできないみたいな人いるもんね。だからね、意外と英語できれば問題はないかなっていう感じかな。助けにはなるけど、でもやっぱりフランスで長く生活をするってなったら、そうだね、完全にフランス語やな。そうだね。でも意外とフランス語と英語ってこう似てるから、単語読み方が違うだけのものとかも結構あったりするので、英語がペラペラの人はもしかしたらフランス語を勉強しやすいかもしれないね。と思います。はい。休憩にチョコを食べながら次の質問。はい。じゃあ休憩しとるところに好きなタイプは？好きなタイプは、これは本当にね、男女問わずなんだけど、面白い人。でも面白いって言ってもすごい難しいと思うから、私の考える面白いっていうのは、面白い人って結局賢い人だと思うの。そういう人が面白いなとか起点聞かせたことが言えるっていうのは、相手のことを考えられるだろうし、いろんな周りのことを見てるからこそそういう面白いツッコミができるっていうかだと思うから、多分結局賢い人が好きなんだと思う。なるほどね。あとは超普通のことで言えば、自分にはない感覚とか感性がある人でしょ、とポジティブで前向きな人でしょ。この人だったら何があっても大丈夫だなって思える人。もしかして俺いるのかい？俺ではない私の親友も仲いい友達たちもみんなやっぱそういう人たちが多い気がするから、多分そういう人が好きなんだろうなって思ってます。はい。全くフィジックのタイプはなし？フィジックのタイプはあんまりないんだよね、多分昔から。あるようでない。フランス人、日本人とか全く？人種は別に関係ないけど、でも自分が服の仕事してたりとか服が好きっていうのもあるから、自分的におしゃれな人ではあってほしいけど、自分に気遣ってる人であれば別にそこは。なるほどね。じゃあ次の質問お願いします。はい。スキンケアについて教えてください。はい。基本的に朝晩は同じ工程で、まずこれはね、こっちで買ったフランスのこのトナーを3プッシュぐらいして塗って、少し置いてからこの普通に化粧水、これは日本から持ってきたやつなんだけど、化粧水を塗ります。でまたそれも少し置いたら、このラロッシュポゼのビタミン C を全体に塗ります。でこれアイクリームなんだけど、コーダリーのアイクリームを塗ります。でもこれはあんまりね効果を実感してないんだよね、実際。で最後にクリームでカバーするっていう感じの流れです。なので工程としては 1,2,3,4,5 工程ぐらいしてんのかな。週に3回ぐらいこの日本から持ってきた美顔器、
このパナソニックのやつを使ってます。これ海外対応だったんで日本で買ったものなんですけど、これを使ってます。でスキンケアはそんな感じで、メイクに関しては私はものすごいシンプルなんであんまり参考にならないかもしれないんだけど、このラロシュポゼの日焼け止めを塗ります。まずでその後にソフィスタンス、これ日本のブランドなんですけど、日焼け止めと美容液を塗ります。でその後にこのヒンスのファンデーションを塗ります。これ21アイボリーってやつを私は使ってます。でその次にこのアイバームハイライトをここの目の下と鼻につけます。これもヒンスで、このね眉毛を整えるブラシと、眉毛マスカラっていうのかなもヒンスのものを使ってます。はい、であとはビューラーして、このねエチュードハウスのマスカラとかが落ちないっていうのを塗ってから、その後マスカラを塗ります。でマスカラはこれこの間韓国に行った時に買ったこれを使ってます。メイクはそんな感じなのですごいシンプルです。まあそれであとはリップ塗ったり塗らなかったりっていう感じですかね。水の種類が日本と違うから、お風呂上がってすぐにクリーム塗らないと肌がパキパキになるよね、あと髪の毛もバサバサになるから、まあ日本にいるよりも肌だったり髪の毛は絶対に荒れちゃうと思う。だからその分手入れは必要だなって思ってるんだけど、日本では美白とかツヤがある肌が美しいってされてるでしょ。でもフランスって美白っていう言葉ってあんまりなくて、日焼けしてる肌がこうその美しい女性とか、まあ、男女問わず美しいとか、バカンスに行ける余裕があるとか、そういうイメージになるんだよね。だからまあ私はそれは分かりつつも、自分がガンガンに日焼けして将来年取った時にシミだらけとかになっちゃうのはちょっと嫌なので、それでも日焼け止め塗るし、できるだけプロテクトするようにはするんだけど、日本みたいにみんなすごい綺麗な肌じゃないから、なんかちょっと気は緩むよね。でしかもそのバカンスとか行くと全員直射日光にガンガン当たってるんですよ。で私はさすがにやっぱ直射日光はきついから、パラソルして顔になんかシャツとかタオルとか巻いてるとみんなになんか変な目で見られるし、一緒に行ってるフランス人たちとかになんか笑われる、そんなことしてる人本当にいないから、そもそもの肌に対するとか美に対する意識が全然違うなっていうのは、感じてます。そうだね。あとはそのシミとかそばかすも年を重ねていく上のチャームポイントみたいな感じで捉えられるから、そんなにマイナス要素として捉えられてないっていうのはあるよね。こっちは可愛らしいね、さっき言ったようにチャームというか、いいポイントとしてそばかすを捉える人が多いなと思う。真逆。そうなんか完璧じゃない、ちょっとこう抜けてるところがあるのが、こっちの可愛さとか美の観点とかだから、ちょっとその捉え方が全然違うので、まあ私はそうは言ってもちゃんとスキンケアはやろうって思ってるけど、なんか少しまあ気が緩む部分はあるかな。だってこの間さ、ジミーっていう友達に、私がまああまりにも多分こっちの人からしたら白いから冗談でだけど、ゆりみたいな、そんな白かったら白いのこっちで禁止だよって冗談でだけど、そんな肌白い人ルール違反だから焼けなきゃダメだよって言われて、なんかそんな冗談があるぐらいっていうか、そんな冗談を言えるぐらいやっぱりみんな日焼け、夏の間は特に日焼けするっていうのが一つの文化だから、なんかその冗談を聞いて日本と全然違うなって思った。はい、お願いします。最近のフランスでの流行り、何でしょう。いろんな友達に聞いたんだけど、日本人ってすごい流行りって何ですかとかさ、素晴らしい、その通りやな。聞くんだけど、流行りっていう言葉があんまりないかもしれない。なんだけどその中でも流行ってるなって感じるのは、洋服に関して言えばセカンドハンド、リサイクルとか
に対しての意識が高まってるのもあって、新しいヴィンテージショップすごいできてたりとか、結構ねヴィンテージに関しては、常にだけど今ここ数年すごい流行ってるなっていうのは感じるのと、あとはワンナチュールでしょ、ナチュラルね、ナチュラルワインはどこ行っても飲めるようになったし、日本に比べて値段も安いからね、みんな結構飲むよね。だから流行りっていうのはないけど、なんとなくそのあたりはみんなこう全体的に知ってるし利用するっていう感じかな。はい、一応流行りってフランス語にしたらアラモード、アラモードっていう単語があるけど、なんかもうそのファッションにしか使わん言葉ちゃうなのかな、そのアラモード何ですかっていう質問はこっちではっていうか、今の最近の流行りってなんだろうねみたいな会話になることがないかな。あと単純にさ、こっちは移民っていうかいろんな人種が混ざってるし、そのカルチャーがさ違いすぎて、一括りに流行りって言えないのかもね。みんな好き放題やってるし、ただその中でもやっぱり服と、衣食住に関しては多分どのカルチャーであっても絶対に必要なことだと思うから、その衣で言えばヴィンテージだし、食で言えば今だったらバナチュオだし、銃って言ったら分かんない、流行りはないかもしれないけど、でも銃に関して言ったらその、流行りっていう多分表現では絶対ないけど、その傾向としてはパリからやっぱ離れてくる。そうだね、日本と同じで日本と同じでコロナ以降、そうだね、そういう制度も出来上がっとるしさ、近郊の町にみんな、そうだね、そうかも。衣食住で言ったらそういうのが最近の傾向ちゃう、っていうかさ、そう考えたら日本とさ一緒だね、別に流行りは日本と一緒なのかも。日本でも古着ね別に流行ってるっていうか変わらずずっと人気だろうし、バンナチュオも人気だし、東京から出る人もいっぱいいるし、なので流行りっていう言葉はあまりないけど、言葉にしてちゃんと伝えるとしたら日本とそんなに内容は変わんないかもです。はい、次の質問。じゃあもう最後のね、いろいろ聞いてきたけど、トータルフランスに移住したいと思いますか？今後日本かフランスなのか他の国なのか現状では全然想像がついてない、ただ今のところはフランスにある程度長いこと住めたらいいのかなっていうふうには思ってるんだけど、移住するかまではわからないかな、だからフランスとは限らないかもしれないしね、それぞれね国ごとにいいところ、メリットデメリットあるだろうから、それが自分が年を取っていく中でどこのポイントに惹かれるかにもよって変わってくるだろうし、今すぐにこうですっていうのは言えないかな。海外に住むわ、意思だけじゃね、そうだね、どうしても 100% の意思だけじゃダメだけどね、そのやっぱ神関係ユダ関係があるし、そのチャンスもあると思うし、でも移住したいとはまだ分からんだよね。だって移住って一生でしょ。いやそこの基準は分からんけど、私の中の移住ってもうこっちにもう死ぬまでおる。俺はそれは分からんわ、その質問は分からんわ。死ぬまでおらないんだったら全然その10年単位とかだったら移住したいよ。そうなんや。10年単位ぐらいね。とかその分かんない数年単位だったら移住は全然、1年はちょっと短すぎる、からおばあちゃんになってまでとかは分かんないけど、数年程度だったら全然住みたいかな。だからやっぱそんくらい住んでみないとさ分かんないよね、自分がここに適してるかどうかとか、仕事をしてみてこっちでの仕事の仕方のが好きだなって思うとか、その辺とかもやっぱやってみないと分かんないから、1年とかじゃ足りないなとは思ってる。なるほど、そんな感じです。たくさん質問いただいてありがとうございました。また質問コーナーを設けて答える機会だったりできたらいいなと思ってるのでよろしくお願いします。